競馬騎手の武豊48が10日発売のフライデー講談社にタレントコーラ愛26との路上キス写真を報じられた。当紙によればブとコーラは10月23日、菊花賞を終えた夜に京都市場河原町の交差点で熱い抱擁を繰り広げ、さらに肩に頭を乗せてキスをしたという。もはや、不倫常習犯、のブですが、今回の相手は少し波乱含みの女性のようです、と語るのは、ある週刊誌の記者。コーラ愛は少し若い頃の佐野良子、49、に似た小柄で可愛いらしいタイプ。しかし、彼女は以前から竹の弟、高志郎、39、と噂になっている厄介な。二人は、それ千丸ごと情報局、グリーンテレビ、でも共演し、コーラのブログには何度もツーショット写真が掲載され、競馬ファンの間では有名でした。高志郎はすでに騎手を引退し、調教師に転向している。しかし、まさか同じ女性をめぐって兄弟で、競争。することはあり得るのか。競馬業界は閉鎖された狭い世界です。負が15年10月に、手つなぎデートを、女性セブンに報じられた美馬玲子、33、とも競馬関係の仕事で知り合っている。男ばかりで出会いの少ない世界なので、出入り業者のキャスターやタレントはちやほやされ、いわば、プロ野球選手が局穴を争う、妙な争奪戦が繰り広げられてるんです。だが、部にとって、弟の問題以上にこじれそうなのは妻、佐野良子、49、その中だ。佐野はフライデーのインタビューに笑顔で応じ、夫婦のツーショットを撮るように頼むなど、妻の勘、神対応、と言われたが、SNS 上では、逆に笑顔が怖い、取材が帰ったら地獄だろ。フライデーの報道を受けて、今朝も各局ワイドショーが部の自宅を直撃してるんですが、その時も佐野が登場し、きつく怒りすぎたかな。というぐらい、きちっと怒りました、と言ってます。佐野は結婚当初から、あのおっとりした喋り方はキャラで、実はかなり気が強く、周囲が困惑している、と散々週刊誌に書かれていた人物。佐野が笑顔を振りまけば振りまくほど部の顔がこわばっていく様子を見てると、家庭内での第二レースが始まっているんだなと察しがつきます。芸能関係者。部の生涯獲得賞金は約50億と言われる。それほど稼げば浮気の一つもしたくなるだろうが、離婚となれば、慰謝料は天文学的な数字になる。